回に傾いてったって分かった瞬間に対してどうするんですかね。もっと今よりももっと今の感じを突き詰めていくんですかね。権利書とかも渡そうですもん、ね、権利書こちらなるほどね今日はこれこのロケーション好きでしょ。西の実家とほぼ同じロケーションだよ。前に山があってもうやばい、目がバキバキなって。西が小学校の時に住んでた家こんな感じだったよね。ね、カイトの関係を聞かれたニキちゃんの、まあでも友達やねんな、じゃなく友達やねんなっていうやつね。はい、なんか発展しそうな、ね。ニキちゃんのテンションがこうハイスクの時の方がなんか高い気がして、楽しんでるのはタイス君と一緒にいる時の方が、あの写真見せたりとかしてこんな感じだったんだよ。でも展開としては。この大使がもうパーフェクトなプランを立ててデートを誘ってガンガン行く、まあニキちゃんもそういう別につまらんわけじゃないから、うん、バーってええ感じにどんどんなっていってる、うん、でもいつしかニキちゃん的には、うん、ガイいいの私大使と付き合っちゃうよ、うん、いいの